DJ サイレント MC プレイプレイヤー地下のゲイ桜坂ガングスターシップアジアの島国へ大陸から見れば神風武士の国白く染まるため息を殺しで交わるそれぞれの道の愛やさしたがうしかないなら力つけるそれしかないから嘘本当見分ける左右の目未だ分からぬ自分の左右の目見捨てないで神は見捨てて。でそれが何個も取引がいっぱいあって、うん、でなんだろうなと思って、その頃はまだ2007年なんで不動産屋でも我々もまあちょっとイケイケなんで、うん、会いに行ったんですよ、ジェイに。うん、したら、篠沢さんが事務所構えてる中目黒の、うん、そのビルの7階が篠沢さんで、うん、6階がそのジェイっていう会社だったの、うん。でも、あ、篠沢さんと同じビルじゃん。うん、俺信用してるもんですから、うん、篠沢さんと同じビルじゃんと思って行って、で、まあ、こうこうこうなんだけど、したら向こうもすっとぼけてて、当然話なんか折り合いつかないんですよ。その時に話し合ったのがその富田っていう被害者なんですね。で折り合いつかないじゃんっていう話で、まあ、帰ったんですけど、篠沢さんに電話して、いや J っていう会社に行ったら篠沢さんの事務所の下でしたよって、うん、そこで怪しめばよかったんですけど、うん、全然僕なんかそんなのたまたまだろうと思ってたんで、でも何件も何件も引っこ抜かれてたんですよ。でニュースで富田さんがお亡くなりになりました。しかも日清パレス高島西台っていうマンションで亡くなりました。そうすると僕らってネガティブワード、うん、要はその分譲マンションなんで、うん、そのマンションの例えば201で殺人があったとしたら、うん、その周りの人って売りたがるんですよ、うん、だからみんな一斉で売れって言って、あの朝のテレビニュースで社員みんな見てるわけですから、うん、売れって指示出したんですよ、うん、したら、ちょっと待て、うん、篠沢さんが逮捕されてるわけですよ、映ってるわけですよ、うん、冗談だろうと思ったけど、その前の日僕飯食ってるんですよ、篠沢さんと一緒に、うん、本当にげっそり痩せてたんですよ、なぜか、うん、でも映ってるわけですよ、うん、でちょっと待ってなって大騒ぎですよ、会社の中、うん、大騒ぎで、で警察の調べでいろいろ分かったのが、篠沢っていう人が、加害者、富田さんが被害者、うん、篠沢さんは富田さんに3500万円を借りて、でこの富田さんがやってる会社を3500万円立ち上げた、それが J っていう会社、そこに利益が行くように篠沢さんが J のっていう会社にあのうちの情報を流してたわけですね。でも富田さんは3500万貸してその J って会社を立ち上げて富田が社長なんですけど、それとお前の借金は別だよと。だから要はうちのもうそれで J 社もすごい伸びちゃったんで、どんどんうちからどんどん利益を抜いちゃうわけですから、どんどんあれしたらその利権の取り合いで起こしちゃったって警察から聞きまして、そうなんじゃないかと。ただ篠沢氏は一切言葉を喋らないんで、はい、だからもしかしたら僕がトランクで群馬の雑木林に、はい、そうなんですよ。いやだからもうほんと震えまして、うん、でかつそのもうニュース出てから、うん、もうすぐ僕らは社員旅行があって沖縄に行ったんですよ、うん、で家族も連れてたんですね、うん、したら社員旅行で、うん、ゼロ110番ってケツが、うん、全部警察署ってゼロ110番、うん、すぐ分かるじゃないですか、うんうんうん、電話かかってきて大至急、うん、取り調べをしたいと言って、うん、全然関係ないんで大丈夫なんですけど、もうブルーになるわけですよ、うん、もうめちゃめちゃ家族と社員と旅行してるのにもうそのことしか頭がないわけですよ。警察に呼ばれるってすごい嫌なんで、しかもすごいネガティブで、なんか捕まるんじゃないかとか変に思っちゃったりするんで、すんごいブルーになって、で僕だけ帰って高島平に行ったら前の日に会食してましたよねと。でも確かにもうげっそりになっちゃって、そのさらに1週間前ぐらいにも会ってるんですよ。でももうその富田さんって方をもう戒めてる後じゃないですか、うん、だから人ってこんなに変わっちゃうんだろうなっていうぐらい野生こけてまして、はい、あれですか、その篠沢さん以外の他の4人の人っていうのは、はい、なんかもちろん自白とかしてるんですか。もうみんな言っちゃってます。で、運び屋さんだったりいろんなあれがあって、うん、で、うん、なんでそのトランクが、うんうん、
一時的にその高島平のマンションにあったかというと、一度雑色林に捨てに行こうとしたんですよ。したら目ぼしい場所がなくて、東京に戻ってきて一時保管でそこに置いといたら、次運ぶ時に血痕が出てきちゃったっていう、はい、それで明るみになったんですよね。それ結婚出てこなかったら分かんないままだったんじゃないですか。いや、その、うん、まあそうかもしれないんですけど、うんうん、まあ結局、うん、ね、まあこう明るみになった時にはもう頭真っ白になりましたんで、うんうん、はい、でも分かんなかったのかもしれないですね、うん、でも僕にも確かにその3000云々っていうのも話があったんで、はい、だからもし貸していたら、うん、自分もその金銭トラブルに巻き込まれてて、うんうん、もしかしたらってなってたと。だからその時に分かっ、あれしたのは、本当に六本木のヒルズに住んでるらしかったんですよ、うん、でも住まいは知らないんですけども、うん、まあその時ニュースにも話題になったんですけど、うん、ヒルズ族の青年実業家が逮捕みたいになってたんですけど、もう本当に見た目実業家ですし、本当に喋りもうまいし、うん、でそういう人がそういうことをしてしまうんだなっていうのが、経営1年目で本当に勉強になったなっていうお話なんです、うん、いやーすごい話ですね、はい、人ってわからないなって、はい、いやびっくりしました、本当にびっくりしました、うん、はい、びっくりしますよね本当にね、はい、K さんもそういった経験がいっぱいあると思います、ね、いや絶対もうそんなのはもうたわいもない話だと思うんですよ、うん、いやとんでもないです、はい、でも怖かったですよ、本当に怖かったです、はい、今朝もそういうのありますか。自分は逆に中国の人と商売してて、うん、あの人たちって例えばここで商売しててこっちに乗り換えると怒るわけですよ、うん、で、去られて倉庫に入れられて縛られたこととかありますけどねそういう時ってもうどういう心境なんですか。そんなだってさらわれて倉庫に入れてもうニッチもサッチにもいかないわけじゃないですか、うん、そうですね、服も全部脱がされて縛られてるん で何にも言わないし、はい、で翌日まで誰も来ないし、うん、それで解放させてくれるんですか。でもだって何言っても、うん、何言ってるか分かんないんで、ね、言葉も、うん、しょうがないみたいな感じで終わりですか。それで、うん、なんですかね、うん、自分一人じゃないんで、うん、ほら普通の、ね、うん、車のやつもいるし、うん、そのやつはもうやっぱ、うん、あ、もう絶対言わないんで助けてくださいとかもうワンワン言ってんですよ、うん、そんなの言っても通じてもないだろうしって思うじゃないですか、うんうん、そうするとやっぱね、そういうふうに言ってるやつはなんかゴルフのパターかなんかでこめかみバーンとかやられて多分死んじゃってると思うんですよ。いや、もしそこだったら僕は多分もう全てをもう真っ白どころかもう大変ですね。でも、はい、で、あれですね、全部ロープ切られて、でそのまんま放置してで、帰っていいのかなって感じでどうやって帰ろうかって服も着てないし、ね、出るに出れなくて帰っていいのかなっていやいやもうまたそのまま警察行かないのがまたすごいですね。でもだからそれからもうね、そういう商売をするときはあもう乗り換えたりとかしちゃいけないんだなっていうのを学びましたね。例えばこっちが少しこっちのは高くなるね、そのビビたるもんじゃないですか、うん、それはそういうのはやっぱ裏切っちゃいけないんだなっていうのを学びましたかね。でも基本なんかやっぱお金のトラブルでやっぱり命、いやもうその、うん、今回の件もそうなんですけど、うん、今回の件って10年前ですけど、うん、いやお金のトラブルなんですよね、うん、でなんでそこにこうやらなきゃいけないのかっていうのが、うん、その分からないんですけど、相当 J って会社も伸びてたんで、はい、その結局利権なんだって、うん、警察はその篠沢富田が3500万、篠沢が借りた、でもその J って会社はその資金で作ってる、で富田が社長だ、でそこに情報流してるのは篠沢だっていう、はい、だから3500万はもうチャラになってんじゃねえかっていうのが多分篠沢の言い分だけど、それが富田っていう人には通用しないっていうことで、まあ
されてしまったと、うん、確かその当時、うん、僕の2個下か3つ下ぐらいの方だったんで、はい、びっくりしましたね。びっくりしますよ、はい、そんなことあったら、はい、はい、まあ、人は分からないということですね、はい、ありがとうございました、はい。桜隆史ギャングスタ週刊誌と命は一瞬めくりめくって今は全な気分浸透ね100億ポーズでただ揃った国心層過ぎた昨日より大事な今日罪と罪は消えないが卒業だ桜イン俺は俺の今を咲かせて散るだけだRight.